ある新聞に新年の無理な誓い禁物というタイトルで次のような記事が掲載されていました。新年を迎え、今年は痩せるぞなどと誓いを立てた人が多いかと思われる。英国の民間団体は無理な誓いは立てないでと呼びかけている。達成できずに精神的に落ち込んでしまうことなどが心配されるからという。その民間団体によると、英国では約700万人が新年の誓いを立てると推定されているが、自分は太っている、自分は不幸だといった自己否定に基づく誓いは、それだけで軽度の鬱につながる可能性がある。また新年の誓いが達成される人は10人に1人という過去の研究を参照し、多くの人は諦めた、屈服したと感じており、精神保健上マイナスと指摘する。自分は太っている、不幸だ、だからああしたい、こうしたいという望みや誓いは、すべて自己否定から来ています。夢、希望、誓いと言葉は様々ですが、どれも現在の自分を否定することから始まっています。無理な誓いを立てずに、いい加減に生きるという方向に切り替えてみてはいかがでしょう。いい加減という言葉は、本来良い加減、つまりちょうど良いというものです。いい加減に生きることは、適度に良い加減で生きるということです。力を抜いて楽に生きてみてはどうでしょう。